日本政府上新的规定，6月开始，事业单位就要落实一项调查的规定哦。日本上大的建设公司就伫工地内设温度的监控，嘛准备降温的衫，予工人使用。有够热的东京街仔路，惊晒乌的护理，大家人手拢拿一支雨伞。百货公司和卖场嘛，拢伫咧门口装喷雾式的喷水装置，希望对降温有帮助。伫市区另外一寡所在，大日头伫咧工地现场做工课的工人，所穿介高的外衫和夹克，原来因伫咧衫内面拢有装设计电风，来帮助这体力劳动者降低体温。全然違いますね。家に帰って、汗を大量にかかないので体力がまず落ちないっていうのと家に帰ってからの温度が全然違いますね。因地户外的施工现场是伫全国拢有，根据6月开始生效的新规定，资方必须要有具体的预防潮湿对策措施。除了这种内面有设带电风冷气的架，业者嘛针对工地的现场做及时的温度监控。現場の、最上部に、気象計と連動したライブカメラ、の方を設置しております。このライブカメラの方は暑さ指数を、リアルタイムで監視できるようになっております。でこの暑さ指数を、リアルタイムで、分かることによって、暑さ指数、28を超えた場合は、1時間に1回以上の休憩を取る。暑さ指数が31を超えた場合は、30分に1回の休憩を取る。同款是大大受到日影影响的北半球，东南欧的系列是伫当地时间初七对中昼12点到下晡5点，强制实施停止上班的规定。区域的范围是以系列本土中部和一寡离岛为主。行业的部分是和户外人力工课和餐饮外送服务员。公司新闻7家人编译。